味方を裏切った三森のチンプレ。事件が起きたのはノーアウト一塁でソフトバンクの攻撃中。バントの構えを見せた三森へのボールを楽天の太田星が後逸すると、隙を見た一塁走者の牧原がスタート。するとなぜか三森が二塁を指さし、これに気づいた太田が素晴らしい送球を見せる。挟殺プレーとなり牧原は慌てて一塁へ戻ろうとすると、ボールを受けたショート茂木の送球が牧原のヘルメットをかすめてしまう。さらに一塁ベースコーチの本田コーチに直撃しヘルメットが吹き飛んでしまい、ボールが点々とする間に牧原は三塁まで進塁した。一度に複数の珍プレーが起きるという稀な事態に、ネットでは情報量多すぎと多くのコメントで賑わっていた。味方である三森がなぜ二塁を指さしたかは謎のままで、牧原を陥れるための軍師だったのではと囁かれている。